あ、とりあえず、犬のおかげで1回戦を突破しました。次はまだ、今では誰かと当たるかわからないですけど、ベルト久々負けるように、頑張りたいと思います。納得いかないちょっと試合になっちゃったんで、次どっち来てもすごい動くチームなんですが、せっかくもらったチャンスゲットして福さんとベルト巻きます。頑張ります。